広島系女子です。今日は広島に行きたいんですけど、最近行けてないので広島風お好み焼きを作ろうと思います。私初めて作るんですけど、結構工程が多いみたいで、ブルーので作っていこうと思います。今温めてます。節約で玉肉です。お肉乗せました。いきますよ。はい。まあ、いっぱい。でも美味しそう。失敗しました。まあ美味しそうだけど。でソースかけて食べる感じ。失敗しましたが美味しそうです。完成。じゃあ食べましょう。じゃーん、いただきます。うーん、美味しい。美味しいです。普通に。もうメニュー変わってる。いやでもほら、こうすぐねメニューを変えられるっていうのは、まあ料理長だよね。今家中の周りにいい匂いが漂っております。焼きそばに変更します。あ、侵入した。ちょっとこれもうひっくり返すの嫌なんで、怖いから焼きそばで持ってますよ。なんだこの企画は。路線変更。人生というものに変更は必要ですよ。1枚。え、待ち。できたぜ。うちの焼きそば。君が落としたのは金の鰹節と銀の鰹節。どちらかい？焼きそば完成。あれ、趣旨変わってない。焼きそば、うん、おいしいね。はい、ごちそうさまでした。まあちょっといろいろアクシデントがあって、広島風から焼きそばに変更になりましたが、美味しくいただけました。ということで、ブルーノで広島風お好み焼きは作れるということです。まあ、次は、ちゃんと現地に行って、本場の広島風お好み焼きを食べてみようと思います。ということで、皆さんも作ってみてください。まあ、多分、はるかに私より皆さん上手に作れると思うので。以上です。チャンネル登録、お願いします。